いける。空がどんな高くても羽がちぎれ散っても飛び立つこと恐れずに焦がせ失う絆 Fly to the sky さやちゃんのリズム完璧だね。ベースのリズムが完璧だからね。ついえぬ夢燃え上がれ。夢があるから決断への定めに予告しただけどそれは背負う翼だと強くのないので君の鍵のように We are 何度も歌い強くなった夢は負けないあなたもつけ行きたいんだ絶世の手ゼロ距離で立ち上がりシワに沈そうこの音の風でそして新世界これぞ絶好調ってやつ。